これはいい生地です。打ってみましょうか。は？まず伸ばしていきます。わー。細く伸ばし、かけ巻きにかけ熟成させたものをこうして引き剥がし、肌掛けして乾燥させますと、邪神ちゃんそうめんの完成です。いや、なんでこうなった？茹でるときは時間を計って、差し水をしないように火力調整すると美味しく茹でられますよ。